Tschüss. 中国がねキ金みたいなね品のない金貸しをしているという話でねスリランカに金貸して返せなくなって港をぶんどったって話ありましたよねそれも世界各地でねそういう弱小国に対して巨額のお金を貸し付けて債務の罠に陥って返せなくなったらがっぽりといろんな、ね、ものを持ってってしまうというねまあそういう話なんですね。 イムの罠このラオスって東南アジアのバッテリーと呼ばれていてラオスの,あの主力輸出品って電気だとというこ,となんですこう周辺各国中国にもねシンガポールにもマレーシアにもカンボジアにもタイにもミャンマーにもベトナムにもそして中国にも電気を輸出していると。はいそしてその 発電設備って誰が作ったって中国が作ってるんですよでこれ返せなかったらどうなるかって言ったら中国が発電設備をね接種することにもなるんじゃないか言いますよ東南アジア最長の タイがメコン川が国の南北1 9 0 0キロを貫くラオスではその地のりを生かした水力発電が盛ん長年にわたる電源開発で国内需要を上回る発電,発電容量があり経済成長に伴って電力需要が伸びているタイやベトナムなどの周辺国に輸出してきたラオス政府によると23年の電力の輸出額は約24億ドル国全体の輸出額の3割に迫るラオスにとって貴重な外資獲得手段ラオス政府は最近の脱炭素の潮流を追い風に発電時に CO2 を出さない水力風力が 太陽光発電所を増強して需要が高まる再生可能エネルギーの輸出拡大を目論んでいるだがラオス政府は発電所や送電網に大規模投資をする資金力に乏しい中国はこれに目をつけ手を貸し金も大量に貸す構図気がつけばラオスは経済安全保障上の重要度が高く主力輸出産業でもある電力インフラを中国に部分的に握られる格好になった身の丈を超えた巨額投資で政府債務が急増していることが気がかりラオス政府によると 23年末時点の政府債務残高は約2兆円 GDP 比で108%となった債務残高は19年から4年で2.6倍に膨らんだ債務残高のうち外国政府や国際機関金融機関などから借りた対外公的債務残高は105億ドルでその半分近い51億ドルが中国に対する債務となる GDP を上回る多額の債務は財政不安を連想させラオスの通貨キープ安を招いているそれが ドルてて債務の返済負担を重くするる悪循環に陥っている世界銀行は4月のリポートで最大の債権国である中国が20から23年にかけて債務の返済猶予をしておりその金額はラオスの GDP の15%にあたる20億ドルに上ると指摘している第一生命経済研究所の西浜主席エコノミストはいずれラオスが返済できなくなる可能性は高くデフォルトに陥ればインフラの運営を全面的に中 中国が握るるることとになるだろうと指摘する中国への債務の返済が滞って港湾の運営権を中国に渡さざるを得なくなったスリランカの二の舞だ中国がラオスの電力を焼酎に収める事態となればラオスから電力を輸入する周辺国にも影響力を行使できるようになる西浜市は中国にはラオスでの影響力の拡大を通じて東南アジア全体で存在感を高める狙いがあるとは見るということですね。そんなななにに愛愛しして欲しかったら愛されれるような国になればいいのに にねこうやって金がないラオスに「お困りですか?」って言って近づいていってお金をね掴んだ瞬間ドーン と行くわけですから周りのミャンマータイカンボジアにお「お困りですか <laughs> うちの射程のカンボジアから電気買ってるみたいだけどもしこういうふうにするんだったらそれ売ってやんねえぞ」って出るわけですよ。そうするとただミャンラオスからね電気買ってただけなのにいきなり中国から「お前らこういうことするんだったら売ってやんないぞ」って言えでしょう英書ち,ちょっと待ってくださいよ急に占い言わないでくださいよって言って中国の言いなりになるっていうねそんなに周りの国に従ってほしかったらねおのず から中国が言うんだったら、じゃあそういう風に従おうって思われるような尊敬される国になればいいのにね、こんな飴と鞭によってね、強制的に中国の思い通りにね、動かされるようにね、しむけていくっていうのは、金があるからそれできるわけで、じゃあ中国から金をね、取ったら何が残るんだって話なんですよね。そんなに愛されたいんかと。そんなにね、尊重してほしいのか。そういう国を目指せばいいのにね、<laughs> なんか愛情に飢えてるですかね。足元。 見てね君たち金ないんだろう金ならあるよってそんなね虫のいい話なんかないのよいい話には必ず裏があるんです武田つにやすチャンネルの切り抜きチャンネルをご視聴くださいまして誠にありがとうございました、えー、動画の評価いいねチャンネル登録もお願いします え本家武田恒安チャンネルでは毎週木曜日夜8時え日々の新聞から話題のニュースを取り上げ分かりやすく解説する番組をライブにて配信しています。よろしければ生放送も見に来てくださいね